え、何曜日だ、待って、全然わかんない。じゃあ勘で水曜日、今日は木曜日か。あー、難しい、難しいですね。こんばんは。そう、今日はなんかすごい今年も終わるし、もうすぐ終わっちゃうからやりたいなと思ってやりました。ちょっとだけお話ししようって感じですね。なんかしかもそのメールとかになんか落ち着いて書いてるあれがなくて、余裕が。そうだから、なんかだけど話したいこといっぱいあるなって思って配信しようって思いました。こんばんは、お疲れ様でした。あ、なるほどね、レコード大賞見たから年末感が実感湧きました。確かにそれはそうですね。私も今日はおせちを作りながら見てました。そう、 AKB の時はもうこうやって見てましたけど。いや、かっこよくて本当にね、こうやってめっちゃ願っちゃった、大賞の時。そう、なんかなんだろう、なんですかね、なんか総選挙の時みたいな感じでした。こんばんは。そうです、何から話そう。いっぱいあるけど、まあ、レコード大賞はかっこよかったですね。ていうか新衣装が可愛くて、もうなんかもうキラキラしててね、すごかったですね。ね、なんかみんな髪飾りとか、なんか衣装もそうですけど飾りがめっちゃ可愛いなって思いました。ゆいゆいさんとかめっちゃ大きいリボンみたいなついてて可愛いって思って、そうだから SNS で AKB がトレンド入りしますようにって思いながらツイートしたりして、あの AKB 見事でもトレンド入ってて、見たらやった、皆さんがツイートしてくれたおかげね。え、何にそれがどうなるかは分かんないけど、でもなんか嬉しいし、何かにつながるかもしれないので、それが AKB がトレンド入りするっていう行為が。そう、え、ナナさんの衣装すごかったですね。王子様でしたね。なんか王子様じゃんって、あの5回ぐらい言いました、テレビに向かって。はい、ねえ、そうですね、劇場の大掃除もお疲れ様、ありがとうございます。今年は劇場の AKB 劇場の大掃除を今日はしていきました。あのね、多分なんですけど、私劇場の大掃除するの初めてで、なんか毎年気持ちは言ってたんですけど、あの受験があって、そうちょうどこの受験、なんだろう、受験シーズンって言うんですか、だったので毎年行けてなかったんですけど、今年はもうあのなんだろう、来たい、大掃除来たい人は連絡くださいみたいな、なった瞬間に行きますって言って、もうずっと行きたかったので、そうで、なんか初期受験生とかなる前の時はなんかね、結構その 大掃除する人数が多くて、劇場はもう人が足りてるんで、16期生はあのレッスン場掃除してくださいみたいな、なんかレッスン場に回されたりしてたので、劇場は初めてだった。ね、そう、よかったです。なんか劇場の最初、あの床、あ、床っていうかステージの床をこうやって拭いたりして、なんか思った、なんだろう、びっくり、え、普通になんか綺麗だなって思いつつ、まあ一応拭こうみたいな感じで空拭きで拭いたんですよ。久しぶりに雑巾がけっていうものをして、あの懐かしくて
雑巾掛けってやっぱあの小学生の時のこのあのタッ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 タってやり方が一番いいんだなっていうのを実感したんですけど、そうでもやったら意外と汚れてて、って思いました。そうびっくりしたとか。でも今年はできてよかったです。そうそうなんですよね。いや本当になんか拭き掃除みたいな聞いてたので、拭き掃除ってすぐ終わるじゃんと思って、しかもみんなでやったらすぐ終わるじゃんって思ったんですけど、全然そんなことなかった。いやもう本当にあの久しぶりも、なんだろう、大掃除って感じで、でもなんかこうなんかここをこうやってくださいみたいな指示はないんですよ。普通にあの自分でやってねみたいな、なんていうの、あのみんなそれぞれが個人的にやるんで、だからそのなんだろう、自分でやるところを見つけないといけないっていうのがあって、まあ最初は床とか椅子の上とか、みんな分かりやすいところから入って、でもその後だんだんやることがないぞみたいな、で一見するとないんですけど、結構よく見て考えると、あここ汚いみたいな、でなんかそこをきれいにしたらこっちも気になるぞみたいな、どんどんハマってって、そう、それがなんか自分で考えて行動するのが楽しかった。そうなんかなんだろう、社会人ってこんな感じかなって思いました。なんか言われたことだけじゃなくて自分で見つけて動きなさいみたいな言うじゃないですか。そんな感じ、それのなんか疑似体験みたいな感じで楽しかったです、はい、イエーイ。ねえ、そう時間にしたらどれぐらい、いやなんかね、そうもう結構かかりました。なんか自分で言うのもあれですけど、待って、あでもそんなもう大掃除ってそんなもんで2時間半ぐらいやりました。意外とそうなんか普通に1時間で終わらせようみたいな思ってたんですよ。いや早くあれじゃないですか、終わらせた方がいいなって思って、よし頑張って1時間で終わらせようみたいな言ってたんですよ。なんかちょっと何人かでね、だけど全然もうそんな怠けたりとか全くしてないんですけど、気づいたら2時間半ぐらい経ってました。そうでもほんと楽しかったな、ちょっと達成感すごくて、うん、照明も掃除したの？照明は触っちゃいけないのとなんか怖いじゃないですか、だからあの上の方はやってないんですけど、自分がの目が届くところとかはやりました。でもなんかあれですね、あれやりました、生誕祭の時になんかお誕生日おめでとうパーンって紙吹雪が出てくるんですけど、劇場の両端からその出てくる装置みたいなやつが意外とちょっとほこりが溜まってて、そうそうそう、それでこうやって拭いて、いつもありがとうって言ってなでなでしながら拭いてきました。なので今度見てください、ぜひ綺麗になってますよ。そう、あ窓拭きとお風呂掃除、あすごいです、窓拭きとお風呂掃除一番大変なやつじゃん、偉いです。そうです、壁下のアクリル板もふきふきした、わかんない、なんかねロビーの方は私行ってなくて、でもロビーの方もやってるメンバーもいました。わかんないな、ずんちゃんのツイッター見た、見ましたね、ずんちゃんが掃除したメンバーのアカウントまでしょうかね、びっくりした、なんかそのそのなんだろう、そこまで思考がいくのがずんちゃんのなんか優しさというか、すごい考えてくれてるなって思いました。
ね、リツイートしちゃったけど、私なんか私めっちゃちゃんとお化粧してったのにさ、すっぴんみたいな顔してるんですけど、ちゃんとお化粧してったのに。なんかね、じゃあでもお掃除に夢中で、あの髪結んだこと忘れてたんですよ。だから、なんだ、掃除の人みたいになってる。から、あんまり写真はちょっと見てほしくないけど、でも嬉しかったのでリツイートした。さっきさんはメッセージカードボックス掃除していた。え、そうなんだ。さっきさ、なんか掃除機をやってくれてて、そう、全部床かけてくれて。はーちゃんお掃除始めると止まらなくなる。いやー、止まらなくなります。でも一区画なんかある、一段落したらもうやめたくなる。なんだろう、なんか模様替えとかでも一区画終わったらなんかこう、あ、すっきりしたってなるじゃないですか。だからそれを体験、一回ちょっと満足したらもう切れちゃう集中力。うん、ねー。大掃除で何か見つけたものはなかったですか？私はなんか基本的に汚れ掃除みたいな、汚れたところを掃除みたいなしてたので、あんまりなかったけど、あのロッカーとか、メンバーのロッカーとか掃除してたメンバーは結構ね、なんか一期生さんの、そう、なんかちょっとあの声なんとかだみたいなしか聞いてないから、何が発見されたのか分かんないんですけど、一期生さんのなんか私物みたいなとか、そう、ロッカーでそのまま眠ってたみたいな、卒業メンバーのそのもの、置いてったものみたいなが結構発掘されてましたね今回。そうなんですよ。ね、なんかあとなんだろう、あとあの友撮、友撮、なんかメンバー同士で撮り合うみたいな写真集あるじゃないですか、 AKB の。それとかありますね、ありました。クロスケの大掃除はわかんないっていうか、あの家族がやってくれてるので、一応昨日はあのいっぱいやってくれて、そうですね、一応終わりました。多分もっとやればいっぱいあるんですけど、そうだから来年はやってくださいねって言われました。はい、ねえ、分担って誰が決めるの？分担はあの決めるとかなくて、それぞれ、はい、じゃあ始めましょうって言って、なんかみんなそれぞれ散っていきました。みんなあのおどおどやることを見つけて黙々とやって、そう、雲のおもちゃ、雲のおもちゃ、知らないです。そうなんだ。今年は平和に進みました。はい、平和に進みました。そうです、なんか話そうとしてたんですけど忘れちゃった。クロスケの大掃除。おせちは今日はあれですね、
なんだっけ、なんかね、大根切ったりとかめちゃくちゃ下請け作業なんですけど、下請け、そう、大根切ったりとかごぼう切ったりとか、いや私今日で料理うまくなりました大根の千切り、私今までめっちゃ苦手だったんですけど、すっごい、なんだ、細く切るのが苦手だったんですよ。太くしか切れなくて、今日でもマスターした大根は人参は難しいからできないんですけど、うまく、大根はもうね最強です。そう、明日お掃除します、頑張ってください。うーん、車椅子で入場するときは楽屋の入り口前を通るんだけど、卒業メンバー、かっこ前田さんのケースが山積みになった。そうですね、オリジナルメンバーの名前のまんまとかなんですかね、あるあるね。そう、千切りマスターしました。私の好きな伊達巻きはもう今年も多めに作ってもらいます。それにだけは厳しいんで、買い物とかの時も、伊達巻きはこれぐらい作るからみたいな、材料これぐらいかなみたいな言ってて、え、それだけでいいの伊達巻き、大丈夫、足りるって言ってめっちゃ考えさせて、そう、あ、足りるかって納得するまでそこだけ厳しい。クロスケの雑煮は、じゃあ今度紹介しますね。年が明けたら。私もちょっと忘れちゃったから。似てきた、すごい。鳥を似てきた。黒豆はもう一番最初に、私はやってないんですけど、やってました、おばあちゃんが。うん。黒豆はもう結構、ずっとつければつけるほどいいみたいなとこあると思うんでわかんないんですけど、でも一番最初ですね、黒豆はやります。そう、圧をかけだって足りなかったからもう一回作ろうとはなんないじゃないですか、おせちって。そう、だから多めに作ろう精神。そうです。それでなんだろう、もう今日話すことありすぎるので、ちょっと明日にも回そういや、配信明日もしようと思ってますけど、年またぎ配信をするかどうかはちょっとまだ迷って、なんか皆さんどうなんですかね、皆さんも皆さんで年またぎなんか別に個人的にしたいのかなとか思ったりして、全然私はどっちでもいいんですけどね。でも、もし別に年またぎ配信をもししなくても、なんか明けましたねみたいなやつはやります、どっちにしろ。はい、はじめまして。そうですよ、どうなんですかね、なんかわかんないです、私はなんかやってほしい、本当に、本当ですか。ね、でもやったことないと思います、誕生日以外やったことない。ねえ、カウントダウン TV は何時に出るんですかね、 AKB。 そうです、じゃあ考えときます。755で言いますね、755で。はじめまして。それでなんだっけ、そう、今日はその大掃除で劇場の大掃除もしたんですけど、なんかなんだっけ、レッスン場にちっちゃいレッスン場みたいな
なんか一人自主練、みんながで自主練するちっちゃいスペース、なんかなんだろう、ちっちゃい一人用のレッスン場みたいなのがあるんですよ。なんて言えばいいのか分かんないけど、そう、そこがあって、でそこがちょっと結構荒れてまして、でずっと気になってたんですね、私は。だからなんかこの機会だし、年末暮れだし、あとなんか、まあ、みんな最近そのいろいろレッスンがね、いろいろ元旦公演とか、まあ、歌番組とかいろんな公演とかがあって、みんなレッスンが忙しくて、で私がなんかできることはないかなって思って、 AKB なんかないかなって思って、そのちっちゃいレッスン場を掃除しようって思って、めっちゃ綺麗になったんですよ。それがもうそれが気持ちよくて、本当にそう、いや、まあ荒れてるって言ってもある程度の荒れなんですけど、気持ちよすぎて一人でもう達成感に浸ってました。そう、なんだろう、自分の部屋をもう綺麗に模様替えした時みたいな気持ちになったそう、嬉しかった。で、なんかもう一人でやって、一人だったので、なんかこう嬉しくて、あ、じゃあ嬉しいなみたいな。で、一人だったからもうこの気持ちをどうしようかと思ってとりあえずお母さんに LINE したんですよ。見て、写真送って綺麗にしたとか言って、でもそれでもちょっと興奮冷めやらなくて、あの近くにいたマネージャーさんにちょっと見てくださいって言って見てもらうっていう、めちゃくちゃめんどくさい人の行為をしました。そうなんです。あ、 AKB カウントダウン TV 24時から26時の間、あ、そうなんだ、なるほど、じゃあ全然あれなんですね。あ、待って、カウントダウン TV って何時か、24時からか。そうなんです。いや、ほんと達成感があって、あ、大掃除の意味ってこれにあるんだなっていう感じがしました。そう、お母さんとは、そうですね、なんかいろんな、結構すぐ連絡しちゃいます、お母さん。なんかなんだろう、例えばなんかその日、例えばなんか撮影とか収録があったりして、わー、なんかうまくいかなかったなーみたいな、なんかモヤモヤするなーみたいな時あるじゃないですか。でもなんかそれをどうし、こう、なんかモヤモヤするっていう時に、帰り道にお母さんに電話して、もう家まで待てない、そのモヤモヤがもう苦しくて、だから誰かちょっと吐き出したいなって思って、こう歩きながら電話して、今帰ってるんだけど、なんかダメだったみたいなとかもすぐ言っちゃう。そう、結構すぐ連絡しちゃいます。そうですね、だから今年はなんかすっきり、そう、すっきりこう終わりましたすっきり掃除ができて終われたので、ちょっと良かったなって思いますね。はい、っていう掃除のお話でした。もうでもいい時間なので、まあ、AK ビンゴネオの、そうですね、でもどうせ同じかもあと10分ぐらいやっちゃおうかな。皆さんでも眠かったら寝てください。明日もね、なんか遅くなっちゃうと思うし、そう、でも夜仕様にちょっと今声をちっちゃくして、あまり夜にあーみたいなのやってもうるさいかなって。そう、それで、じゃあ AKB ゴネオ見てくださいましたか皆さん、 AKB ゴネオでも見たよってさっきコメントが何個か来てて嬉しかったんですけど、
いやー本当に私もリアルタイムで見たんですけど、もうなんだろう、とりあえず楽しかったです。楽しくて、いや本当にみんなキュンゼリフすごかったのと、パラダイスさんとジャンポケさんがもう面白くて、そう本当純粋に面白くてずっと笑っちゃいました。なんだろう、なんか緊張は、なんだろうな、緊張は最初はめちゃくちゃして、オープニングの時はめちゃくちゃしたんですよ緊張、もう唇が、私緊張すると唇震えちゃうんですけど、震えてやばいやばいやばいと思って、バラエティ番組で口震えてたらやばいぞって思いながら喋ってたんですけど、でもそこはちょっとカットされてたので、まあ、よかったと思って、逆によかったよかったって思ったね。でも紹介、なんか国立大学の黒沢るかさんですみたいな紹介されてて、すごいすごいってありがたいって思いました。そうなんですね、なんか変な、そう最初はなんか自分がテレビに映ってるって思って変な感じだったけど、だんだん慣れて、頑張って手を挙げてたね。そうめちゃくちゃ手挙げてましたね。ね、自分手挙げてるわって思って、そうハーチェの座り位置だとひな壇芸人、ああよくね、そう一番端って一番こう喋れる人みたいなイメージだけど、多分あの順位順でちょうどそう8位って真ん中だったから、ちょうど順位順で一番端とかそういう感じだったんですけど、でも一番端だけど、なんだろう、逆に全体が見えたんですよ。で私結構なんだろう、割と周りが見えなくなっちゃいがちな時があって、そうだからなんか全体が見えたから、なんかリラックスしてこうできたかなって思う。逆にそうです。そうマチリンさん隣でめっちゃ安心しましたね。えよかった。そうです、だからリラックスしてはできましたね。いやー自分個人的にはまあいろいろ反省点っていうかって思うところもあったけど、すごい本当にトータルして楽しかったし、のでもう皆さんからどう見えてたんですか、大丈夫でしたかもうこうした方がいいよみたいになったらじゃんじゃん言ってくださいね。いや褒めても欲しいけどねでもいやちょっとねみたいになったら直接言ってください。毎週やってほしいでね。そうですね、頑張ります。そういうあのなんて言うんだろう頑張れば毎週できるようになるかもしれないね。楽しかったです。あ、確かに自撮り動画も放送されたし、結構放送も多かったよね本当に、あ、よかったです。いやそう、でも自撮り動画採用されて嬉しかった。やった、いやなんか勝ったのひとみんとね対決だったんですけど、なんかそれ、その自撮り動画までは全然なんかポイント伸びなくて、キュンポイントが、そうキュンポイント伸びなくて、だから勝ったのがめっちゃ嬉しくて、やったーって本気で喜んじゃった。そうなんですよ、母ちゃんの頑張りがめっちゃ伝わりました。ありがとうございます。大福ね、もうなんかその収録後本当にもうなんか、あもう使い切ったみたいな、なんかもう自分の中の HP 使い切っちゃって、私
そう、でもなんかほとんどその その収録終わった後の記憶ほとんどないぐらいなんですけど、そうだからあの大福もなんかその終わってすぐにスタッフさんがこう持っててくれたんですよ。でどうぞみたいな。でも私はもう HP を使い切ってたので、あ、え、楽屋の方にもありますかみたいな。あ、楽屋の方に置いてありますみたいな。あ、わかりました、じゃあそっちで撮ります、ありがとうございましたって言って、あの楽屋戻ってだらも忘れました忘れちゃいました、撮るの。もう本当に悔やん、見に悔やんだ帰ってから。え、待って、もらってない。なんか本当になんだろうな、そのリラックスしてできたので、なんかその本気で楽しもうっていう感じだったので、その時の私のモチベーションが、だから本気であの大福が食べたいって、そうフルーツ大福が本気で食べたいって思って、そのためになんかめっちゃ頑張ったみたいなところもあって、だからあの最後どっちになるかみたいな、接戦だったじゃないですか、だからどっちだっていうので本当にめっちゃ願って、そうっていうぐらい本当にフルーツ大福を多分誰よりも狙ってたんじゃないかっていうぐらい食べたかったんですけど忘れちゃいましたね。そうね、難しい、難しいじゃない忘れたのがいけない。そうなんですよ、だから後日ね自分でも買っちゃおうって思ったけど、やっぱ自分で自分にフルーツ大福買うってそこまではいいかなっていう感じになっちゃうんですよね。そうなんか基本的になんだろう、甘いものあんまり食べないっていうか、しょっぱいものの方が好きだから、そうなんかフルーツ大福買うんだったらなんかなんだろう、カリカリ梅食べたいなみたいなそういう感じだから、いやなんかそのもらうものってね本当に美味しいじゃないですか、だからそうまだ結局フルーツ大福は人生で一個も食べたことないんですよ、ピエンね、ね、あと5分思いました、ちょっと配信が切れちゃうのでそろそろ終わりの方向に向かいたいと思います。でもそのなんかそのセクシー発言と言われる、え、全セクシーなんですか、わかんないけど、言われる発言をしたからかわかんないけど、なんかいろんなスタッフさんになんか黒須さんってそういう感じだったんですねみたいな言われました、その後。そうでもなんかた多分褒められたんですよめっちゃポジティブかもしれないけど、そうだからちょっとルンルンで帰ってきましたけど、まあまだまだだなって思うことも放送を見てあったので、また次に行かせるようにしたいと思います。ではランキングを読んで終わりにしますね。いっぱいコメントもありがとうございます。また全然話し足りなかったのでまた明日でも明後日でもお話ししましょう。ではランキング読みます。第13位の方から、メキシカンサンタさんありがとうございます。星健さんありがとうございます。つっちゃんさんありがとうございます。ひまわりさんありがとうございます。ポニーテール最高さんありがとうございます。うっちーさんありがとうございます。チョコレットさんありがとうございます。おりんごさんありがとうございます。よしのりさんありがとうございます。やまちゃんさんありがとうございます。バタヤンさんありがとうございます。スピーナさんありがとうございます。ショウさんありがとうございます。ということで皆さん見てくれてありがとうございました。では
また明日お会いしましょう。はい、では最後に自己紹介して終わりにします。はい、あなたの視線と私の視線をクロースクロース。はい、埼玉県出身村山チーム4のはーちゃんこと黒沢るかでした。ありがとうございました。バイバーイ。ありがとうございました。ありがとうございました。ゴブ。バイバーイ。